戸駅が到着いたします。終点神戸まで各駅に停まります。本日は本日神戸駅まで運転を行いますが、この先大名広告が予想されます。この先、宇都宮、神戸、明石、九州方面に向けてお願いします。大阪駅から阪神電車、また阪急電車のという繰り返しの合わせてのご利用をお願いいたします。15番目は4分の電車は神戸駅です。大阪、熊本、浜崎、橘、甲子園口、西宮の順に各駅に停まります。大阪駅にはこの電車が先に到着です。浜崎駅には快速電車が先に到着です。JR 神戸線神戸西大阪線間運転を見合わせております。三宮、神戸、明石、三重方面お利用のお客様、阪神、阪急電車の順である繰り返し等も合わせてご利用お願いいたします。足元にご注意ください。ご乗車ありがとうございました。新大阪です。ご利用の方は過ぎましたら前の方に続いてご乗車ください。15番乗り場の大阪方面神戸駅発車します。神戸駅扉が閉まります。続いてご乗車ください。神戸駅普通電車扉閉まります。また神戸駅、甲子園口駅での折り返し運転を行っております。